お疲れ様です。今日は最後こちら迫撃ゴーレムやっていきます。さあ現環境存在するねゴーレムデッキで一番強かったのがこちらというわけで、今日はねこれやっていくんですけど、まあ、まさかのね、はい、進化迫撃と、ゴーレムがねついに共存するようになりましたと。意外とも迫撃砲って高回転デッキで、使われるイメージの方が高いと思います。はい、迫撃ホグや迫撃ディガー、また迫撃スケラとかもね、はい、いるんですが、まあ、意外となんかエレジャイとかにもね、はい、よく使われてて、まあ、ついにゴーレムとも、はい、来ましたよということですね。まあ、どんなもんか、はい、やっていきましょうか。なんかまあ、迫撃でね、攻めてもいいんですし、まあ、ずっと迫撃砲ね、守りに使ってもいいよってところで、どうしようかな。まあ、なんか最悪ね、ゴールも出さずに勝つとかも、まあ、可能なわけなんで、まあ、ちょっとそこは様子見つつね、行きたいか。なんかこれでまあゴーレム出しちゃっても強そうですけどね。早いかな。いやでも今回の相手はペッカっぽいな。さあペッカ来る。うわリセットでウィズ延命だけど、さあボンバーが優秀と。いいね。でこれウィザードも溶けてるんで、ここで普通にスケドラとか追加して、タゲがスケドラだと一番嬉しかったけど。いやムートが残る。強い、おつ結構入りますからの迫撃砲で攻めちゃってもいいみたいなね感じですよね。さあどうしよう、行ってもよかったかもね。870か。いやこれ悩むとこではあるんですけど、まあ行くか、ちょっと暇だしな。あー進化ベッカまずいなーこれ。進化ベッカさ回復がさマジで強すぎてさ、これ笑えないんですよね。マジ殴らしたら終わりなんで、これ殴らせないようにしてね。いやめっちゃいい。いやでボンバーの位置さえもさあ良すぎる。いやいいな、484まで削っちゃってるんで、まあ、正直イモっちゃっていいな。イモって芋って、こっからはイモってなんか適当に端前殺してちょっとライダラの感染感電とかでダメージ稼いでみたいな。いや絶対来るやんこれ。これ来ないことある右。行きますねした。でここでまあゴーレも行くかどうかなんですけど、行っちゃったっす。でもこれしか考えてない。やばい、よしよしよし。いやーもうこれでいい。であとはまあ守ってっていう話ね。まあ、問題は守れんのかって話なんですけど、殴らせなければペッカは別に回復できないんで、これただのペッカなんですよ。でムートが壊れて施設になるの遅いねみたいなとこですね。わ、いいね。さあ、というわけで、まあ、今回は攻めでゴーレムも活躍したし、迫撃も良かったが、なんか相手によっては、てかもうなんか、なんなら、初手から暴迫して、外もしてもいいかもな。これ。で、進化迫撃が回った時だけ、攻めで使う。めっちゃいいな。そうしよう。3000世界。でまあライトニングとかがあるわけでもないんで、なんかその1倍タイムに突破はできないぶっちゃけって考えた方がよくて、なんか昔あったエリババゴーレムランバーゴーレムに立ち回りは似てるかもしれないですね。はい、基本的に1倍は守るで2倍タイム入ってからまあ戦いましょうかでいい気がします。はい、なので引きこもります。やだな。スケラか。まあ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 、ムートエレスピライドラアイスアイズか、遅延スケラか、ボンバースケドラ、意外と範囲カードは多めなので許してもらいたいな。よし、まあスケラ打った後なんで
雑にゴレ展開してもいいでしょう。進化バルキリーか。いやライドラ強いんですけどね。まあ別にムートも強いな。これオリオリとか嫌だな。これライドラをつけるかさ、迫撃を置くかで悩んだんですけど、迫撃を置く方にしちゃう。あー棒っぽい、えらいね。ムーツちょっと入りそうじゃね。いや入んねえか。いやいい。いやでこれでちょっとだけゴレも入る。てかこのフェニックスさ、キング起動できねえかな。いや贅沢すぎるかそれ。いや逆サイのタワーがブラスターなんでできねえかも。いやまあ流れはいい。いや流れはいいんですけど、フェニックスがねちょっと強いんだ。いやでもこれ進化迫撃でね夢つかむしかないっすよ。相手視点マジでうざいぞこれ。あと進化ボンで、やばい。そっちに来たのは話が違うか。え待って、竹がすごい、ものすごいいい。いやー618がねマジで夢のまた夢ぐらいの遠さではあるが、ちょっと入れ。よしよし、トルネ圏内とかじゃねえのかこれ。いやまずっ、あんま回転すんなよ。よし、トルネ2周です。今から回せるかなこれ。いや回すしかねえんだよな別に。こっちを先にやっとくか。あんま食わないでほしい。いいね、さすがに。いやートルネで、うわーでかすぎる。さあスケラワーはちょっと怖かったか。まあでも範囲攻撃多めかつ LSP がね、マジ冷静に耐えたいな。迫撃砲もなんかてか今のは迫撃砲のおかげか。頑張っているな。いやーこの人なんだっけ、なんかエリババ着衣ロイフグみたいなハゲデッキだった気がすんな俺の記憶。いやーまあマジできついなこの手札が。ライドラがまず捨てられる。まあロイホグかな。ファイボザップなんかエリババあったと思ってはいますけど、ワンチャンないのかな。キンキはねマジしたいけど強すぎる。範囲攻撃が優秀すぎる。スケアイスピー、いやマジあちゃくいっすね俺視点。嫌すぎるのは。まあでも陰キャしよう、守るしかないので。ちょっと早くね。いいね。いやこれね多分マジでエリババいます。マジお願い LSP。 いや
やばいっしょやってることが。いや、あるね。でも一応ね、ファイザップがちょっとガゴなんかいたらしい。レイジまでね。じゃあファイボレイジか。じゃあファイボ使った。やつ、あちゃくになんかさ、え、それさ、お前じゃね。許容。あちゃくに強すぎんマジで完璧だったな。いや完璧ではあったんですけどねより完璧を目指して許容したらあのちっとか。え、あちゃくだけで3000ぐらい持ってかれるもんなんだな。バカだな普通にあいつ。さあラバね。いや、まあライドラスケドラトルネレスピでボコボコにできねえかな。ボイド当たりそうだな。おお、当たんねえのか。まあケツゴレはダメらしい。ファイボっぽいな。いや、なんかまあ迫撃で攻めてもいいし、ゴーレムでも攻めて良さすぎるな。相手がラバなんで。まあおとなしく形を組むのもありか。メガゴでしたね。あのメガゴを裂いたらライドラちょっといい。いいね、完全で。じゃあ迫撃攻めます。これ墓石も馬場もないんで落ちるな。うわ、もったいない。これ左だったわ。じゃあでも暇なんで削っとくか。守れねえかなこれ。ファイボっすよ。ライドラ最強っすよ。いや、マジでライドラ最強なんだよ。いや、ライドラ強すぎるよな、対ラバニだけ。異常にね。さあ、ナイス。いや、いいな。まあ、迫撃砲、攻めに使うか、守りに使うかだけ、マジで悩むんですけど。なんかそこに慣れてしまえば結構安定しそうなね。なんかゴーレムの周りがライドラスケドラムートの進化ボンが強えな。 LSP もなんか程よくね回しやすくなってていいな。
まあ、この程度だけなんかしょっぱいな。防衛迫撃起きてー。ペッカや、これ緊急します。下すぎる。え、アイスイズやん。ようわからんけど、ラッキー。アイスイズラム、まあ、ペッカかな。まあゴーレムが通るかっていうよりかは、まあ周りのカードで突破したい。でっかいスイズか。でも近畿だけマジ嫌だけど、こワンチャン言うの来ねえかな。いいね。まあ一応ラムにはライドラがある。でマジ2倍タイムからのが俺視点は嬉しい。耐えたいな。で相手のボイドをちゃんとライドラムーとこの辺延命したい。パイナポデッキ、これゴーレムって気づいてないのかな多分。いやでも逆サイちょっとだるいな。ライドラ下がれる君は。よし、やべ、めっちゃ回復するこれ。マジでやったわ。いやでもこれライドラスケドラめっちゃいいな。いやこれエレスピボンとかでよかったわ。ダメージ勝ってるし別にいいか。オッケーオッケー。まあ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 、もっといい流れもありそうでしたけど最悪ではないな。相手ペックだし。逆サイラーマン低めボンバイレスピで許容かな。迫撃でもいい。違ったか。さすがにこれは行きたいね、できるだけ。いやいい、迫撃がマジでいい味出してんなこれ。対ペッカにキツゴレしちゃうっていう。いやめっちゃいい。いやーこれは勝ったんじゃない？ってペッカ使ってね。もう一発あんのかい。インチキ進化ボンバートルネゲーでした。いやいいなあ。さあ進化ペッカはさすがに怖い気もするが、ライドラスケドラボンムートね、まあ、一応なんかどれもちょっとだけペッカに強い。また迫撃砲ね、なんか程よく良かったな。名前赤っ。なんで。さあよろしく。いやもう初手防迫だっていいな。うわ矢の雨使われた、暇だ。
ざけんな。ネリゴレルグレマジでキモいな、ネリゴレだけは本気で。いや問題はこれウィザードかどうかなんですよ。一応ウィザードをケアし、あーそんな概念がねえんだ相手には。行っていくんだ一旦。ライドロ、おー、なんか微妙な防衛だったわ。ちょマジでだるい、どうしよう。マジキモいんだけど。いやペッカの方のエリゴレか、一応2択ありますこれ。相手ペッカが入ってるパターンとウィザードのパターン、どっちだろうな。さあウィザードの方っすね。いやウィザードの方がだるいか。ライドラスケドラが輝きにくくなるが、ちょっとうざいんじゃない？ダクね。マジでうざいなそれ。いい攻めすぎん？やべ。いやそんな気がしたんだよな。いやでもあるよ。耐えたよ。あるね気持ちは。強っ、やばいね。そして下手すぎる。なんで相手がエリゴレの時だけ自分のプレイってこんな下手になんだろうな。マジ勘弁してくれよ。定期的に来るエリゴレに。いつも負けるんやんこれ。最強やないですかエリゴレ。早く加工してくんねえかな、消してくんねえかな。いつも思う。さあ、お相手はペッカさん。いけ。人技？まあまあまあペッカかな。ボイド工場ウィズ、まあなんか最近よくいるやつだったね。やっつけて美味しい。でげえそれ。いやこれスケドラも出さずに待ってもよかったかもな。いやこのゴースト近畿できんのでも熱いな。ゴーストマジじゃない、やばいこれ本当に。近畿もしないでくれ。あミスってる、でかっ。これ壊れたらまあまあまあ
一発。さあペッカ工場っすね。いや全然流れとしては悪くない。エリスピとか意味ねえのかこれ。そういえばボイドだから。いや持ってねこれやべ。まあもうちょっと守んなきゃですね私。一回これアドがやばいんで。おお面白い面白いな、なんか立ち回りが。いいね、なんか。いやめっちゃこれ溶けるくね。ペッカトルネでかき集め。おーめっちゃなんか様子見られてんの。え、うまっ、まそんなさ誘導できるもん。お散歩大好きやな。もう一回守ってくんのか相手。偉いな。感電一応ボイド。いやいいね、なんかスケドラで終わりそうな。あさあ、ま、守ればね勝てますれんね。焦らずね守りましょうか。I love mama 素敵ね。いやーババセパのダガーガールか。いやまあなんかめんどくさいとこで言うとエリコレがあるな。まだ勘弁してくれいやましてねこれエリコレっすよ。いやこれ迫撃普通は置いたら強いんですけどね、あいつら普通じゃないんでこれ全てを無視して破壊しに来そうだがんな。いやワンチャンラバも、いやーマジでわかんねえわ最悪だこれ。ガン虫からのちょっと熱いだいぶ熱い。ワンチャンウィザード来る。いやーいいヤングやな。いやーこれエリポンババ持ったっすよね。やばいな、暇すぎる手札。いやーこれ2620か。初
正直守るしか道はなさそうだけどな。守ります。いや、マジで守れんのかな。ライドラ本気延命ね。何がおもろいんやこいつ。負けんのは君だぜ。熱い。ムート、熱い。いや、まあ、韓国の位置か。いや、いいよ。いや、いいよ。え、あー、あるね。守れ、お願いや、守ってくれ俺。なんか相手のファイボが怪しいの。いや、美味しいこれ、進化ザップ。さすがに攻めか。グッドゲームとか言っとこうかな。ギャング来なかった。あ、来た。いやー、ライドラ最強すぎる、マジ。おい、ナイスや。いや、マジで守るの大事だな。ほんと守ってると相手はね、どうにかして突破しようと思ってコスト使ってくれるんで、そこをカウンターアラブママン。というわけで、玄関強のゴーレムデッキね。はい、まあ迫撃砲積極的に、まあ守りにかな。はい、守りでゴリゴリ使っちゃっていいかなと思います。余裕あればね、攻め迫やってって感じで、ぜひ使ってみてください。ちゃんと横もおっしゃっすよ。おっしゃ、またね。